戦闘を再開します。どんどん撃ってきな。夢を叶えるまでは倒れるわけにはいかない。脱出する。こっちに気づいたか。迎撃する。我が軍はまだまだ戦える。
終わりだな、これで。完璧な勝負だ。ルームの借りを返してくれる。俺も行くのか。同胞たちの元へ。俺は死神じゃない。運がなかったと諦めるんだな。敵部隊が退却しました。我が軍の勝利です。開発部より新兵器の開発が終了したと報告がありました。開発部の報告をご覧になりますか？いよいよだな。この日をどんなに待ち望んだか。地球から最も離れたスペースコロニーサイド3。月の裏側に位置するこのコロニー群にジオン公国の首都がある。劣勢から立ち直りジオンの厚い守りを打ち破った連邦軍はついにこの地へ軍を進めた。一方、追い詰められたジオン軍も戦力を結集し最後の抵抗を試み、決死の覚悟を固めたジオン軍を打倒し、連邦軍は勝利をつかむことができるのか。連邦とジオンの命運をかけた最終決戦、サイド3の戦いが始まろうとしていた。
Thank you.
敵エリアに侵入しました。攻略。私に負けても恥じることはない。当然の結果なのだ。
倒的にこっちのもんだな。降伏せぬか？ならばそのまま死ぬがいい。Thank you.
マチルダ、この戦いが終わったら俺と結婚してくれないか。ええ、ウッディ愛しているわ。名乗りぐらいあげたらどうなんだい。ビビっちまったのかい。甘いね。だから負けちまうのさ。アマちゃんなんだよ。撃ち落としてやる。私は仲間が救出してくれると信じている。何？私に盾つくつもりか。笑わせるわ。来るなら来てみろ。中心が焼けるまで撃ち続けてやる。
努力すれば必ずできるんだ。この戦い、一刻も早く終わらせねばならん。貴様に戦略を運転する資格はない。家族を亡くした身だ、ためらいはない。やりますよ、バニング隊長に腕立てをやらされたくないですからね。敵を知り、己を知れば百戦危うからずですよ。戦うには戦力不足だったようだな。これだ。この勝利こそ私の待ち望んだものだ。的にこっちのもんだな。降伏せぬか？ならばそのまま死ぬがいい。この戦、いまだ勝機あり。貴様にやられるほど俺は間抜けではない。
Thank you.
京のゴジラは箱の中、しかもきっと箱の中へとか。撃墜スコアはもらえない。どけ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 、邪魔なんだよ。よし、もうぶっ壊すものはねえな。借りを返してくれる。我が軍はまだまだ戦える。惜しかったね。的にこっちのもんだな。惜しかったね。分かりすぎることが幸せであると思わないでほしい。
メジャーデビューが待ってるんだ。こんなところでやられてたまるか。よーし、とっとと軍なんかやめて華々しくデビューしてやるぜ。あー、こっち行くぞ。破壊するだけが戦いではないことを教えてあげます。むざむざやられるとは。全力で戦った結果だ。後悔はしない。
わかりすぎることが幸せであると思わないでほしい。戦闘を中断します。開発部より新兵器の開発。諜報部より敵軍事技術の出し。
戦闘を再開します。よかった。お前に死なれちゃ俺の人生プランが狂っちまう。え？
始まっちまったか。攻撃するぞ。どけと言ったのにどかないからだ。こっちで気づいたか。迎撃する。怖いぞ、これは。軍人は常に最悪。攻撃を強行した俺のミスだ。悲しいけど、これって戦争なのよね。
前方は成功。なすべきことは一つだ。いかに多くの人命を救えるか、ただそれだけだ。私だって死にたくないのさ。出し、来るなら来てみろ。中心が焼けるまで撃ち続けてやる。サイド2の二の舞はごめんだ。敵も必死だったが、なんとか勝つことができたようだ。こいつはやばいぞ。
やりたい気分だぜ。名乗りぐらいあげたらどうなんだい。ビビっちまったのかい。実力が違うんだよ。その程度じゃ私には通用しないのさ。この音、敵さんのお出ましか。
前方は正攻法。正面より攻撃する。軍人は常に最悪のケースを考慮に入れねばならんのだ。四面楚歌か。これから先何が起こるのか。僕だっていつまでもやられっぱなしじゃないんだ。僕の活躍で基地の仲間も大喜びですよ。来るなら来てみろ。中心が焼けるまで撃ち続けてやり。稲妻と呼ばれたこの俺が油断するんじゃねえ。こっちから行くぞ。貴様らに降伏するくらいなら華々しく散ってみせろわ。私こそ連邦の厄介者なのか？なぜだ？いやThank you.
また敵か。特別手当でもつかなきゃやってらんねえよ。俺にかかればこんなに無かるかる。この蛇が頭の中でのたうつような感覚は、私は死なないよ。かかってきな。私は生きているぞ。
は死なないぜ。逃げるのは得意だからよ。敵だ。周りに民間人は。できる限り助けなきゃ。俺としたことが間抜けだな。やりますよ。バニング隊長に腕立てをやらされたくないですからね。敗北という事実を認識してください。大義のため私は何度でも生き返ってみせる。頼む、俺を行かせてくれ。これ以上死なせたくないんだ。サイド2の二の舞はごめんだ。
し、奴らに俺の力を見せてやるぜ。手合わせ願いたいもの。ニュータイプ全体の平和のためには仕方のないことなの。どっちが強いか試してみようじゃねえかい。敵を知り己を知れば百姓一揆って言うだろうが。負けるか、負けるもんか。俺は負けんぞ。今週のサソリ座の運勢は最悪だったかね。前方は成功。正面より攻撃する。我が軍に挑むようなバカな真似をするからこうなるのだ。敵機確認。攻撃態勢に移行する。こちらファン1。敵の殲滅に成功。現場にて警戒態勢に移行する。伸びちまった。
じゃねえかい。相変わらず無口なやつだな。そんなんじゃモーリンちゃんに嫌われちまうぜ。自分の不幸か。ま、とりあえず腕前を見せてもらおうか。その程度の腕じゃ私を倒すのは無理だな。敵だ。周りに民間人は。できる限り助けなきゃ。もう大丈夫です。危険は回避されました。ジオン本土の制圧に成功しました。我が軍の勝利です。ジオン公国は
戦いの敗北を悟り、連邦政府の降伏勧告を受け入れる。終戦条約は圧倒的な勝利を収めた連邦の要求通りに決定し、ジオンの統治下にあったサイド3のコロニー軍は連邦政府が直接管理することとなった。ジオン公国は事実上消滅し、地球は再び平和を取り戻すことができたのである。しかしジオンの残党が宇宙要塞アクシズに集結しているという報告が、この平和が長くは続かないであろうことを暗示していた。宇宙世紀0080。後に一年戦争と呼ばれた凄惨な殺戮劇は幕を閉じた。人類はようやく平和を取り戻したのである。しかし終戦を迎えたことにより、地球連邦政府とジオン公国の対立は、地球に住む者と宇宙に住む者との対立へと、その意味を変化させていった。この戦争をきっかけに歴史は大きく動き出す。次なる戦いのための終戦、破壊のための建設、このひとときの平和もまた新たなる混沌を迎えるための休息でしかなかった。歴史の果てから綿々と続くこの愚かな行為は、人類が存在し続ける限り続くのだろうか。遥かな宇宙の闇を照らすのは人々の希望ではなく、戦いの炎なのだろうか。人の核心たる新しい人、ニュータイプの出現は時代を照らす光明となり得るのか。人々の平和への思いとは裏腹に、戦いは予期せぬ第二幕を開ける。サイド3を制圧し戦いに勝利した地球連邦はジオン公国を解体。ジオン公国の首脳部は裁判の結果、戦犯として処刑されたのであった。人類史上初のスペースコロニー国家はここに滅亡したのである。しかしこの連邦政府の行為は、生き残ったジオン将兵を結束させ、連邦の支配に対する抵抗運動を激化させることとなった。一方連邦政府はこうしたジオン将兵の動きに何ら具体的な対策を取らず、地球の戦後復興にのみ目を向けていたのであった。こうした連邦の油断をつくように、ジオン軍残党が動きを開始する。元親衛隊隊長エギー・ユデラーズ率いるデラーズフリートが連邦に対し宣戦を布告。さらにジオン残党軍最大の勢力アクシズも地球圏への移動を開始したのである。果たしてレビル率いる連邦軍は、蘇ったジオンの亡霊に再び勝利することができるのだろうか。デラーズフリートが本格的な軍事行動を開始しました。また宇宙要塞アクシズが宣戦を布告。さらに各地のジオン残党もその動きに呼応し、行動を開始しました。政府の高官どもがギレンの処刑を決定した時点で、ある程度の事態は予想していたが、アクシズの参戦までは読めなかったな。はい、戦後傍観の姿勢を保っていたアクシズが動くとは予想できませんでした。しかし
アクシズが地球圏に到着するまでまだ時間があります。いや、油断はできん。アクシズの早すぎる宣戦布告と地球圏への到着の遅れは意図的なものだ。地球圏に混乱を招くためのな。将軍はまだ何かが起こるとおっしゃるのですか？ああ、この混乱に乗じて自らの野望を叶えようとする者が必ずいるはずだ。アクシズを倒しただけではこの戦いは終わらんよ。報告します。ジオンによって破壊されたスペースコロニーがコロニー公社によって復興されました。復興はまだ完全ではありませんが、軍事拠点として使用することも可能であるとのことです。報告します。一年戦争において多大なる戦果を上げたホワイトベースの乗組員たちは危険人物として政府の管理下に置かれています。また軍を引退した者も多く、消息不明の乗組員も存在します。そうか、この戦い、彼らの力は当てにはできんということか。厳しい戦いになりそうだな。コーウェン将軍からガンダム開発計画が提案されました。一年戦争において圧倒的な性能を示したガンダムがより強力な機体として完成すれば、我が軍の勝利は確実なものとなります。予算の投入をご検討ください。開発部より新兵器の開発が。開発部より新兵器の開発。